辺だった。ちからずっと行って橋を渡ってでこっち行ってみっかい、まあここ意外と大丈夫。川がどうなってるかだね。だね。はい、これが私は行ったことないわ。ほとんどね、有名なのよ。だってこれ地図が
ないもん、これじゃ新しい道路は。テレビ局どこ来てる？テレビ局行けないんじゃない？休憩がいや多分行けないんだよ。いけないの。テレビ休憩だな。いけないんだな。動いたよ。赤いのついてる時は。車来ないから。考えになっちゃう。だって首がこれ以上置いてるから。ダメだ、いけるよ。はい。
なんてことなく人も生きるんだ。みんなね、なんとなく。面白いわけじゃないけど、なんとなくいるんだ。こ
ですか。なんか多いなね。33の